けんな。許せねえ。何でだいぶやったんだよ。キモい。なぜキモい。悪の波動に目覚めたアリスさんだ。ポンケパ。はい、本のもの。あいいの、やだ。カズヤミシウィンズ。アリスさんだから言えるわ。キモい。カズヤキモい。よかった、アリスさんで。カズヤ練習しようかな。カズヤって誰に有利とかあんのかな。全キャラで一番リターン高いから全キャラ有利。なんか有利不利の概念なさそうに見えるけど、風扱いがこのカード自信あるみたいなのあんのかな。シスタスもいけたか。おいしょー。マリスさんのカズヤを構成させているところです。なんすだいぶ当たんだよ。いや、斧か。あー、やらかした。いやー、
デュエル？さあ行くよ。切れてー、レイジ早く。よし、爆弾処理すぎる絵面も、絵面とか全てが構成完了じゃねえんだよな。絶対やめたってならないから。次なる犠牲者を探すだけ。でもいいね、調子に乗らせないことは大事。カズヤ使いに勝利を与えてはいけない。また来たよ、アリスカズヤ。何もう絶対やってないやん。ふざけんな。よかったよ。許せねえ。よっしゃー、よっしゃー。調子に乗らせないことは大事。カズヤ使いに勝利を与えてはいけない。チキンさんもディディだから見ます。ちょっとアリスチキンがすごい面白かったらしいじゃないですか。事の深刻さが伝わってくるより。2本選手したぞ。あれアリスさんの数はバカにしてごめん。大会で出すつもりだったんだね。大会でどうせ出さないだろ。やめろよそんな数やって言ってごめん。